耳から覚える日本語能力試験語彙トレーニング N1 先生と喧嘩して高校をやめたのは軽率だったと思う怠慢な対策を取るのが遅れ被害が増大したのは行政の怠慢だいい加減な。 あの人は仕事がいい加減で困る「投げやりな」「もうどうなってもいい」という投げやりな考え方はよくない,そっ気ない私が愛想よく話しかけても彼女はそっけなく「うん」と言っただけだった冷ややかな。 彼女は自分を裏切った友人を冷ややかに見つめた「なれなれしい」初対面の人にあまりなれなれしく話すものではない「みっともない」電車の中で口を開けて寝るなんてみっともないたくましい 運動選手だけあって彼はたくましい体つきをしている健やかな赤ん坊は両親の愛情のもとで健やかに育った無邪気な赤ん坊の無邪気な笑顔を見ているとこちらも元気づけられる無神経な。 大学に落ちた人の前で自分の合格を大喜びするのは無神経だ無造作な。彼は一万円札十枚を無造作にポケットに突っ込んだ優雅な。女王は歩き方も話し方も優雅だ見事な。 職人の見事な腕前に見ていた人々から拍手が湧いた分ない佐藤氏なら知名度といい経歴といい市長候補として申し分ない模範的な彼は成績もよく模範的な学生だマメな。 祖母の健康の秘訣はまめに体を動かすことだそうだ円滑な B 社との交渉は円滑に運んだ迅速な事故が発生した際には迅速な対処が望まれる速やかな 地震の揺れが収まったら速やかに屋外へ避難してください素早いどちらの条件が有利か彼は頭の中で素早く計算した便称な山下選手は体は小さいが敏少な動きで次々とゴールを決めた「詳細な」。 あの作家は事実を詳細に調べた上で小説を書くそうだ緻密な。私は緻密に計画を立てて行動する方だ稀な。最近忙しく12時前に帰れることはまれだ密かな 同僚が会社の機密書類をひそかに持ち出していたことが発覚した細やかなこの旅館は部屋にも料理にもこまやかなサービスが行き届いているささやかなお世話になったお礼にささやかな贈り物をしたささいな。 昨日、些細なことから母と喧嘩になってしまった切実な子供が小さいので受験はまだそれほど切実な問題ではない通切な病気の時などは家族のありがたさを通切に感じる切ない お金がない。我が家のことを思って、何も欲しがらない。娘の気持ちを考えると切なくなる。鬱陶しい。梅雨時は気温も湿度も高くて鬱陶しい。煩わしい。若い頃は隣近所との付き合いが煩わしかったが、今ではその大切さがわかる。 やっかいなよくクレームをつける客が今度は我が社を訴えると言ってきたやっかいなことになったたやすい毎日運動した方がいいと分かってはいても実行するのはたやすいことではない,おもわしいメールによると祖父の病状は思わしくないそうだ。 悩ましい共働きの女性にとって仕事と家庭の両立は悩ましい問題だ手持ちぶさたな定年退職後家にいても手持ち無沙汰で落ち着かない淡い彼女は淡い色が似合う。 淡白な一般に年をとると淡白な味を好むようになると言われる儚い大自然の前では人間などはかない存在だあっけない接戦が予想されたが A チームはあっけなく負けてしまった。 むなしい政府の方針がすでに固まっているのなら審議会で議論することなどむなしいなだらかななだらかな山道を1時間ほど歩くと頂上に出たゆるやかな海岸線はこの辺りでゆるやかにカーブしている。 のどかなのどかな春の一日久しぶりに近所を散歩したなやか両首脳の会談は和やかな雰囲気のうちに進んだしなやかな、やか柳のようなしなやかな秋ほど折れにくい。 かけがえのない地球をこれ以上汚してはならないと思う格別な今回格別な計らいにより寺院内部のテレビ撮影が許された画期的な。印刷術は画期的な発明だった。 重宝な。電子レンジは重宝な調理器具だと思う無難な。あの政治家のスピーチは無難なだけで魅力に欠ける画一的な。画一的な教育では個性的な人間には育ちにくい。 紛らわしい新しく作った会社に大企業と紛らわしい名前を付けるのはいいこととは思えない生ぬるい今夜は暑く窓を開けても生ぬるい風しか入ってこないしたたかな彼女は弱そうに見えて実は結構したたかなところがある。 脆い年をとると骨がもろくなる危うい今度の衆議院選挙ではあの元大臣も当選が危ういそうだややこしいこの数学の問題は解き方は難しくないが計算がややこしい。 ままちまちなこの町は建物の大きさも色もまちまちで統一感に欠ける生々しいけがをした友人を見舞いに行くとまだ傷跡も生々しく痛そうだった露骨な田中さんに仕事を頼むと彼は露骨に嫌な顔をした。 巧妙な犯人は巧妙な手口で多くの人をだました重厚な社長室には重厚な応接セットが置いてある厳かなノーベル賞の授賞式が厳かに執り行われた希薄な。 高い山の上では酸素が希薄になる旺盛な選手たちは旺盛な食欲で料理を残らず食べてしまった圧倒的な高橋選手は圧倒的な強さで決勝まで勝ち進んだ生理的な。 食欲や排泄欲は生理的な欲求だ致命的な食品会社にとって食中毒事件を起こすことは致命的な打撃になる著しい福祉問題に関しては民主党と共和党は考え方が著しく異なる顕著な。 新しい薬を試してみたが、今のところ顕著な効果は現れていない。莫大な。元会社社長の本田氏は、莫大な遺産を残した。おびただしい。毎日おびただしい量のゴミが、この焼却場に運び込まれる。はなはだしい。 私が犯人だなんて誤解も甚だしい端的なこの事件には現代の矛盾が端的に表れている堪能な語学に堪能な佐藤課長は海外出張も多い。<music>